はい、というわけで一恵が涼子と付き合ってということで、まあ、おめでたいんですけど同棲してるのかどうかというのもちょっと気になるんで突撃してやっぱいるんですよ。最近電話もすぐ切られるんで、なんか仕事電話したらもう、はい、はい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 って切られるんで、多分同棲してます。僕の中ではですね、一回ちょっとね突撃してみます。おる、え、おる、おる、隣に来てる。ターンアップ。ちょ、お前、な、ちょ、お前、な、なに、何やねん、お前がなんやねん。何なの、じゃ、ご飯食べんねん今。おー、それはお前が邪魔した。これ、そんなにやったのか。お前、行ったるから。客が来たら挨拶やろ。さっき、なぁ、客来たら料理続けんのかい。いらっしゃい。ちょっと今日はですね、ちょっと、はい、一応昨日からお友達でいいですか。あ、そうです。あ、そうです。その時にちょっとナイトルーティンを聞いていきます。見せてもらえない。無理。え、じゃあもう絶対モザイクから、あの部分は、あー、あの部分、いや、夜のところだ。そこはお願いします。もちろんです。そこはもう、そこはもうお願いします。肩、肩だけ。両肩もできるから両肩のやつ、ちょっといい、うん、口がめっちゃ濃く何が何か分からないんでしょ、だろう。それでよろしくお願いします。はい、まずね、ライトルーティンしよう。おわ、まあ、まずは料理担当ですか。ねえ、めっちゃかっこいい。わ、なんかかっこいいっすね。お前さ、一応身の回りのこと知ってます。え、いつもこうやってあれですか、料理作ってくれてるんですか。うん、見たことないよ、こんな包丁。なんだその四角の包丁。タイヤ新幹線型じゃないんですか。そうやんな。確かにそう、野菜とか、うん、切れやすいよ、ね。あ、みじん切りして、俺と同じみじん切りやりましょう。お前知らんの、お前パンパンパン。いや、最初こうやって線入れて、こう横からいくやつ、うん、やってる、それをやってる。それやってます、それやってます。今見て言った。あー、それで、ね、じゃあ料理動画見てもらったら分かるやんけど、お前、こうやって包丁見てる。メッツァルーナと一緒の使い方な。なに、分からんやろ。メッツァルーナと同じ包丁使いました。ほらほら、見てみ、俺と全く一緒のやり方。そうです、そうです。これあるでしょ、これ。そうです。あります。支店です。ほら、支店力店、料理は。料理はまず、資金店、支店力店、作用店。ね、作用店、懐かしい。作用店って何？どうですか？いい感じ、いい感じですね。はい。親子いつも何してるの、この時は。普通に、用意してるなよ。机拭いたりとか、なんか、うん、お風呂洗ったりとか。あー、なるほどね。なんか、ほんまにできること探してる。あー、なるほどなるほどなるほど。バイトの初日みたいな感じで。できること探して、なるほど、なるほど。いいやん、いいやん。後ろ取ります。はい、そう、声かけない。包丁持ってるよ、そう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 。俺だと俺がパーンって包丁は多分ここに刺さる可能性があるわけやん。何してんじゃん、ここ開けろよって。食材は切れるけど、髪は切れる。こうやってそんなのに、そう、お前、撮ってんの。ちょっと、足首に熱持ってるから、脂肪ある。足首に熱ほんまに熱持ってるから。見て、卵の割り方。卵どうしよう。あ、それ、何それ、見せてほしかった。俺もできんのよ、やろうか。はい。お前、カメ入れんなよ、ほんまに。うまい、できるって。できるって。ああ、混ぜ方結構うまいな。わかる、大概混ぜ方。やってできる、縦やから混ぜるのって多分こうではない。ちょっともう、式典に来てん。じゃ混ぜすぎてよくないね。だから今店で多分パフォーマンス。くるっと混ぜる、これ大事。そう、炭酸水とかやってみ、天ぷらとか。天ぷら、あれやな、炭酸水やったらふわふわになる。あ、そうですね。あの、ご飯とかも炭酸水でやったら、うん、いいっていう。なんか、ほんま何も知らんやん。あの、玉ねぎはあれ、あの、甘色になったら、そうなんですね。あ、そうですね。きつね色ですね。あ、そう、きつね。あ、俺って甘色って言う。甘色ですね。やっぱ料理できるやつと話し合う。嬉しい。
つは。いや、できるもん。さっきから料理できるやつの発言やったやろ。発言、確かに。だから、飲んだらしぐいていいよ。なんかチャーハンとる。うん、そうそうそう。後ろ通ります。そこやりたらもういい。じゃあ、問題出します。料理問題出します。はい、簡単やね。やろう。うん、調味料で、ハイミーがあります。知ってるけど、ハイミーは何でしょう。いいよ。お前が先。じゃあお前が先。正解です。ハイミーって何。味の素やろね。いや、それは悩めば言わへん。こけたね。一回どかしやろ。あ、一緒やったら焦げちゃうもん。そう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 。マジでそう。そうそうそう。今はもう余熱でだけで大丈夫。そうそう、マジでそう。そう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 。ほんまにそう。もう料理人にあんま口出すの良くないから。なんか全部分かってんのよ、みんなこと。よかった。トノ。お。おー、バイして。はい。バイして。一番サンジが嫌いじゃな。まあ。確かに。フライパンが俺に合ってないっす。そうそうそう、ほんで中華鍋やん。中華です。そうそうそう、ほんでしかも結構大人数のもやってる。そうですね、まあ、火力は十分なんですよ。なんか分かってないよな、料理のこと。もう料理学校行ったら行ってから俺らと同じところに並べて。そうじゃないと話が合わんから、噛み合わん。まあ、汗かくっすね。汗かくっていうのは当たり前ですもんね。スパイス、ほら。料理学校行け。汗も調味料言うから。ほら見てみうん、やや。で、ここで味の素を入れると美味しくなる。あ、味の素っていうか、ハイミーや。ハイミーや。お前さっき学んだこと言ってなきゃ。ネギって言ってんの。ネギは後です。ネギは後やね。ふにゃふにゃになったよ。そうそうそう、ジャスだと飛んじゃうからさ。でも分かってるから、料理人のこと分かってる。醤油、ウイスター。いや、おいしい。あー、ウイスターもいいよな。ミスターなんすよ。そうそうそう、うん、で、あれな、ペッパーの外側にあんねん。醤油とかもそうやで。醤油とかもそうっすね。そうそうそう、まあ、醤油は言うたら香り付けなんで。そう、香り付けやねん。そこから混ぜていくんで。ええやん。固まっちゃうから。分かってへんな。分かってへん。1回3ヶ月動画休み。で、料理学校1回行ってき。分かんないと思う。1でもよかったな。ね、1やったらやりやすかった。もうパフォーマンス的だった。そうやな、動画的には1やったな。動画的に1やった。うんうんうん。手があるってこと。うん、お前が全部ある。何やね。コウ君が帰ったら多分覚えておけよ。コウ君使ってください。あ、これで乗せとった。ほら、言って。後に気づいた。気づいた。言わなかったら気づかんのか。どうやってやるの。俺やるわ、一番難しい。任せます。うん、大丈夫。じゃあコロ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 した、ちゃんと。ここやん。コロコロした。もうやりすぎてもいいかも。あらーそれ何。それ大事。あらーもう、ほんまお玉でいけるよな。あ、お玉でいけます。お玉でこうやってやる、こうやって。あ、そうそうそう。で、残りのやつをこうやってお玉で。そう、こうやってこうシャーンってやったら、こう米上がってお玉に入ってるから。ここまでしたら知ってるか。さすが、ほんまに知ってるところ。え、本当なの。本当、本当。お玉に乗ってくるから、やっぱりかす。へぇ、違う。え、また濡れてねえぞ。あ、早くマスクしたらない。せーの、いただきます。ちょっとインスタントだけ撮らせてもらいましょうか。はい、じゃじゃーん。上手作り作らせていただきます。すみません、ちょっといただきます。はい、どうぞ。え、でもこんな感じでいつもじゃなんか言うんやろ。チュースになると。そう、それや。すみません、食後っす。食後も別にしない。待ってます。トノッ。うん、うま、うん、うまっ。ヤミー。うん、トノッ。やっぱピース2やのやつもちょっと入れかなあかんからな。うん、おいしいヤミー、楽しかったじゃん。いっぱい食べてみた、デリータ。じゃあ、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 ハッピーマン。はい、言った。今言った。何が思うの。そうやって、何が思うのとか、世界中の人が分かってるもん。ここ笑ったらダメ。ここ笑ったらダメ。いただき。
マーシュマーシュあの、パクンショーいただきます。マリオパーティーにしていただきます。はい、いいです。うまいよ。もう最後はもう。なんで。得意料理は何だろう。料理が得意です。あ、なるほどね。もう全体的に得意。すげえな。得意料理は料理が得意です。全体的に。あ、全体的に。特に得意料理ですか。あ、料理です。あ、全体的にやっぱ料理好きだとそうなるよ。まあそうですね。得意料理はもう、別にハイミー、本当に、もう俺はもうハイミー売り出してるんですよ。わかる。ハイミーが、やっぱ、うん、ハイミーなしで料理はできます。わかる。ハイミー好きやもん。パンダ好きやもん。ハイミー好きすぎて。まあ、あれっすね。味の素のあれっすね。食べる？いや。食べる？じゃあ、しょうしょうか。ほんまにさ、焼肉行ってもタンしか食べないけど。でもなんか寿司とかもたまに、うん、なんか好きなやつばっか食うじゃないですか、人、うん、で、なんか挑戦しようと思わないじゃないですか、うん、新しいネタに、うん、もうでもなんかそういう高い店行ったら出してくるじゃないですか、うん、あ、はい、その時に、うまってなる時はめっちゃあります。なぁ私なんか何の話してんのと思って。意味わからない。俺も寿司行った時に頭の中でどうしよう。どうしよう。どうしよう。はい。せーの、せーで、ごちそうさまでした。いつもせーの、せーでって言うんか。せーの、せーで、ごちそうさまでした。今日、決まった。じゃあ、今日は。何しますか？いや、二人言ってんじゃない？一人で言ってんじゃない？気持ち悪い。気持ち悪い。お願いしますか、二人。一戦ので言ってもらいましょう。これはね、合わせられたら困るので。行きましょう。せーので、フロントノー。はい、ちょっと一旦ね、一回放送じゃない。はい、じゃあ、お風呂ということで。いつもお風呂一緒に入ってるんですか。おい、もう早せーて。練習したいの、俺も早しろ。じゃあ、はい、もうりょうくんもありがとう。本当に助かるわ。もう1名かけて話しても、お二人の時間早始めたやろ、話して。もう使ってるかな。毎回この起こしてのこの起きる気のない感じ。わかりますよ、僕の腕筋肉痛なのかな。なおさら持っていきたい。お風呂入ったと一緒に。はい、入りました。見た。いやー、もう見てます。水着入った。水着着て入った。え、うそやろ、まだ恥ずかしい。というわけで、まあお風呂に入った後、いつも何をするか、次は何するんですか。結構前から気になってたことがあるんですけど、最近フェイスラインがちょっと気になってて、はい、使い出した美顔器があるので、ちょっと紹介していきたいと思います。よっよっ、待ってました、待ってました。美顔器の紹介、一円さんはですね、ちょっともう新しい会社に美意識も高鳴ってます。まあ確かにね、それは上がってます、ね、もうすごい、もうシームとかの量が歌詞だと思って。いや、ないよ、すごい量売ってるからさ。置いてません。はい、こちらなんですけど、はい、ボミーニコペルで、これは北欧の IT 王国と言われているエストニアで生まれた EMS ブランドボミーから出ているボミーニコベルトといって、 AI 自動プログラム搭載型のリフトケア EMS 美顔器です。はい、待ってました、待ってました。それいらない。よーEMS ってよく聞くの、何なんですか。本来筋肉は脳からの指令で収縮するんやけど、うん、やけどその脳からの指令を電気刺激に置き換えることで、うん、自動的に筋肉を収縮させることができるのが EMS です。なるほどね。 EMS を使えば中は強制的に筋肉を動かし続けることができるのです。素晴らしい。拍手やめて。自分が動かさない筋肉あるからさ。だからこれをつけることでもほんま強引に勝手に動いてくれるから、うん、そう、筋肉を動かしてくれる。動かせないがこうなるんだから。そう、これを使ってないとこうなりますから。いやー、分かりやすい、分かりやすいです。電気の力で勝手に筋肉を刺激してくれるから、装着するだけで表情筋を鍛えて頬の緩みやフェイスラインをきれいにしてくれたり、エラ周りもこれきれいにできます。きれいもん、一重のEラインね。で、あとはほうれい線とかね、気になる方もおすすめです。そうですね、ほうれい線こうなるで。かわんな。いやいや、いやんな。使い方もめっちゃ簡単で、自分に合った最適なモードを選択して、スイッチをオンしたらいけます。
一回ちょっと使ってみましょうか。はい、こんな感じでつけてもらって、はい、モードが3種類あるんですね。今何色これ？これ青モードですね。青ですね。あ、青がリフトモード、はい、緑がタッピングモード、黄色がローラーモードになっている。で、コウ君みたいな虹アゴは青のリフトモードがあってます。はい、わかりやすい。はい、そのためにね、僕太ってますんで、そう、これを紹介するためだけにね。トノー、よく意味わからないけど、ピコポコポコって何？うん、なってるわ。本当に筋肉動いてるやろ。うん、すごい。うん、うん、うわぁぁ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 。私はあのこの青のモードが一番最初にやったやつ、青のモードが気に入ってて、これをずっとやってます。お前絶対青にしてるやろ。今言ったって、これハンズフリーやから、テレビ見ながらとかもスマホ触りながらとかでもできます。もうこれが一番いいよな、結局。もうこれにつけてるだけし、もうりょうくんで、確かにりょうくんに言う、もうさっき玉ねぎ、ネギ切りながら、確かにそうですね、料理しながらできる。そう、これ完璧っすよね。画期的。うん、画期的、これ画期的すごい。続けやすいということは、その分効果も出やすいということなので、今日は1日にしてならず、うわー、なんかね、もちろんここもエコー使ってますので、うわー一円の今の本番も格言というか。はい、今10分間つけたんですけど、はい、ちょっと上がってる、上がってる、こっち上がってるです。上がってるよ。お前こっちやろ。うん、そうや、言ってたよ、こっち使ってる。こっち上がってるわ。こっち分かるの？え、この10分間だけ、これの10分間で効果出ます、これすごい。この10分間で効果出る、この2個ミルクの値段はじゃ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 ん、送料込み16,500円。イエーイ、素晴らしい。16,510円切りましたねいや、これなかなか切られへんかった壁ですが、切りました。切りましたね、はい、とうとう500円、とうとう、はい、しかも30日間の返金保証もついてます。思い切ります。思い切ってる。ヴィガンギ16,500円、お得ですね。はい、お得です。結構お手軽で手に届きやすいから、これじゃない？うん、届きやすい。倍とかしたら一発でしょ。あ、確かに確かに。でも今度はずっと使いますんで、うんうん、はい、1日10分でスマホいじってる時にできるってやばない？すごい。10分間みんなスマホいじれよ、これ装着するだけ。だって主婦とかさ、もう忙しいからさ、手空いてないとなんかできる。そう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 。でもこれつけて手空くからなんかできるからさ、すごい、めっちゃいい。この俺らの動画見てる間にやってくれるのか。大概10分超えてるから安心して。あ、確かに。うん、こうやってやりながら見てもやってるし、ほんとやもめっちゃ顔シュッとするから、俺らの動画見終わっても笑ってるやん。うん、ほんでただでさえ笑って表情元気耐えられてる。確かに。ニコベルトで表情元気耐えられてみ、もうすごいことなの。イモコフみたいになってます。もうおもろいやん。お手軽にフェイスラインをケアしたい子にぴったりなので、気になった人は概要欄を見てみてください。素晴らしい。お願いします。そしてそして、もっとお金をかけて、股間を目指したい方には、待望の日本初上陸、ついに解禁となった家庭用配布もおすすめです。素晴らしい。ここからまさにまだできるところありますからね。はい、少しお金かかりますが、うん、ここからまた股間を目指したい方、ぜひちょっとこの動画を続き見てみてください。顔面投資ですね。家庭用配布は顔全体の、気になるもたつき感を自宅でケアすることができる、高密度焦点式の超音波技術を用いた最先端の美顔器。はい、顔全体の引き締めに加えて、目の下、目の周り、おでこ、小鼻の周り、フェイスラインなどを、パーツごとに最適な深度出力を調節することができ、土台部分から根本的に引き締めることができます。素晴らしい。もう根元からごっそりいこうということですねそういうことでしょ。そうですね。なるほどね。さあ、ここだけじゃなくて、はい、ここもできるってこと。ここの人すごいやん。そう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 、それが一番いい。で、用配布こちらなんですけど、はい、もうかっこいいね。しかもこの商品、でも使ってるアイスレディと、男性用脱毛器アイスナンディのエンジニア1253人を総動員して、共同開発した、10年に一度の最高傑作らしいです。はい、集大成ということですから。そうですね、これが今もう出せる最高の商品ということですので、うん、ぜひ皆さんも信頼があればと思いますので、ぜひ買ってみてください。はい、10年に一度の最高です。相当期待できますね。相当ね、10年ってやばいよこれ。では早速使っていきたいと思います。使い方もめっちゃ簡単で、ここでモードを切り替えるんですけど、はいはいはい、3段階選べるんですけど、ここでモードを3段階選んで、こっちで強さを5段階選べます。はい、で肌の厚い薄いって個人差あるし、確かに俺の方が薄いって量分で肌は絶対
あとは強くしたりとか弱くしたりとかその人によって違うから、うん、自分の肌や好みによってカスタマイズできるのがいいですよね、うん、でまず何がいい、エステサロンに通わなくてもいいってところです。そういうこと、これ通うんがやっぱ大変で諦めてまうやん。うマジでダメだ。これ1台で16万ショット使えるんですけど、おいもう16万ショットしたらもう完璧だろ。で顔全体1回あたり1600ショット必要らしいから、16万ショット割る1600ショットで通い100回分に相当するらしい。まあエステのサロンって言ったら3万とか300万ねえ、300万円の効果が得られるのはこの1台で完成してます、うん、これ1台いくらですか。これ1台税込み49,800円です。49,803円切りました。切りました。すごい、300万円必要が49,800円やろ。買いやな。うん、そういうことです。でも通わなくてよくなるんで。いやほんまにそう、これ1台だけで通わなくてよくなる、うん、すごい。俺マジでしてない。おー、してるしてる。えガチでガチでここは減った。え、そうやったよ。これがいろんな部位できるの。そういうことです。うん、目もね、やば、すげえ。ニコベルトよりもっと効果わかる気がする。そうやな、目に見えるとわかるな。うん、本気で小顔を目指すならこっちの家庭用配布を買った方が、いいかもな。まあ1台1台49,800円で買った方がいいかもしれない、うんうん、しかもこちらの家庭用配布にはサウンド史上最長の44日間の返金保証がついてます。はい、さっき聞こえた。だからとりあえず買ってみてください、うん、効果感じられないと思ったらもう返金してもらいます。まあ効果感じられるんやけどな。もちろん送料無料やし、で1年間の故障保証もついてるし、安心して購入できます。そうですね、故障しても大丈夫ですよ。はい、さらに今なら最初に紹介したボニーニコベルトと家庭用配布をセットにした小顔同士セット発売中です。ボミーニコルベルトの通常価格は16,500円です。家庭用配布の通常価格は49,800円です。小顔投資セットの単品合計通常価格は66,300円のところ16,500円分の49,800円、つまり家庭用配布の単品価格に1円も追加せずにボミーニコベルトが手に入ります。これはヤバすぎる。今すぐ買え。ヤバすぎる。ヤバすぎる。ヤバすぎる。ガチでヤバすぎる。無料はヤバい。無料はヤバすぎる。これもヤバすぎる。毎日使い続けるということで理想の効果を目指したいとかですね、時間が取れないという人はハンズの日2個見ると効果いいかもしれないですね。まあ、俺は多分こっちかな。いろんなパソコンの編集してる時にこれ作ってるだけでいいからハンズの日最高とか。で、今からガチで本気でお金をかけて小顔を目指すっていう人はその分高いけど家庭用配布がおすすめですね。あ、まあ、確かに。この家庭用配布を買うなら小顔投資セットのした方が絶対圧倒的に得なの。これ絶対これ忘れないようにしてください。圧倒的に、はい、概要欄にリンク貼っておくんでぜひチェックしてみてください。はい、お願いします。効果が不安な方は返金保証もついてるので安心して購入してください。はい、お願いします。それではこの動画がいいなって思ったらグッドボタン、チャンネル登録、高評価、コメント、アイボタン、よろしくお願いします。ぜひみんな買ってください。小顔なってるみんなもバイバイ。一流小顔を目指して俺も使います。一流小顔だったらみんなやばいね。バイバイ。